幸福加藤和夫。ほんのわずかな時でよい、生活の患いから逃れ静かな時を持つことは、おお、なんという幸せだろう。昨日私は書斎でたった一人きりの私の世界で、海を越えた遠い国の心の友の著書を読み、今日もまた別の友のを読んだが、私は私の心に触れ、私の一番懐かしい私をあそこに、そして一人はもうこの世を去った過ぎし日に、時とところとを超えて見出した。ああ、その喜び、その深い喜び、永遠の自分を感じた霊の潤い、これこそ誠の私の幸福。それにしても、それにしても、そのわずかな時をすら与えられないとは。友よ、取ろうではないか、この最もハンブルな無形な幸福を。いや、その幸福を邪魔する間垣を破ろうではないか。永遠の人類のために、さあ、そのためにこの身を捨てても進もうではないか。我らの務めを果たすために。